んばんは、ジュージです。東京から群馬に行きます。ジャスティンさんがどっかにいるはずです。見当たりません。喫煙所か。あ、逆にここにいればほぼ 100% 来ると思うんですよ。ちょっと連絡しないでここで待ってみましょう。本州路線は高崎、上毛高原、終点越後湯沢に停まります。あ、やっぱ汚い喫煙所に。これだな。もう俺と翔さんって携帯いらないよね。いらないよ。でも言うてもうね、10時半なんすよね。ついてなんか空気かかるから、なんもないんだよね。ゴミとか状態やから。もういいの。何も食ってなくて。いや、俺も食ってないですよ。これ夕方から何も食べてない。コーンいる？ふざけんな。人参いる？いらんけど、いいかも。え？いや、マヨ。マヨって。コーンいる？いらんけど。コーンでも飲みますね。ちょっと、飯調べる。おはようございます。おはようございます。さあ、やっておりました、はい、ビッグマーチ高崎大八木店さん。はい。というかあれよ、昨日着いたのがもう12時前だからね。もうヘトヘトで、うん、もう日付が変わるぞ。俺こんなに移動してきてコンビニ飯かよ。現地のうまいもんも食えんのか。俺はそうよ、静岡に行くよ。この後違う、兵庫ね。あ、兵庫よ。もうよく分からなくなってるよ。わけ分からなくなってるやん、うん。まあ、抽選しても僕60番ぐらいで、先生が、先生が16かな。16、はい。あれ、それどこで行くの。ダサっ。それだといいけど、それ言い方が結構やばい。地元だとやばかったしね。そうじゃん。で、何取ったんですか。トラブル。あ、トラブル。ダークネス。ダークネスね。じゃあトラブルいきます。で、僕63番だったんで、はい、まあ、僕もトラブルとかしたかったんですけど、聖夜とかね。で、ゴジェバはもう前回でちょっと冷めたんで。もう一切当たらなかったね。もういいですね、満足。もう一回あのスンってされたらもういいなって思っちゃうタイプなんで。早いね。で、並んでどうしようかな。モンキーでも、モンキーも多分無理だよな。で、カラクリ久々行くか。いや、でもカラクリもなって思ってたら、テッテン打とうかな、久々。でも打ってみるぞ。棒振りとかも無理ですね。そうなの、口が天然なんだよね。久々行ってみようかな。でも久々やね、天然。はい、行こうかなと思っております。で、明日兵庫県なんですよ。はいはい。で、移動が5時間かかるんですよ。ここから？はい。時間ないな。時間がない。ちょっと待って。喋ってるやん。人の話聞かんタイプ。これ逆手に取ってみようかなと思って。というと？パチスロで1時間で何枚出ます？1時間、まあ順増、他のいろんな機種によるけど。うん、まあ5枚ぐらいやとしたら3000枚とか3500枚。コンプリートってとこを目指すと、今もう当たってないと間に合わないのよ。うん、無理無理だよ、無理で。これが時間が進むにつれて、その最大獲得枚数が減っていくのよ。例えば5000枚しか出ないのに8万円目って言ってるの、ちょっと意味わかんなくなってくる。意味わからん。だから損益分岐点みたいなのを探していかないといけないの。ほうほうほう。っていうのを念頭に置いてやってほしいの。最高到達点を常に考えろってことね。そうだ、今もうこうしてる間にも減っていってます。もったいないよ。すごい損です。そうでしょ。はい。だから今日も飯も抜きでやらせてもらおうかなと、ね、本編なくなっちゃうけどいいの。これ高崎といえば激うまラーメン。そう、キングジョー。キングジョーある。あれよ、これは出ますか。8万円。4万8000円。4万8000円。48ね。はい。12万8000円ね。天然は逆にお金かけてる場合じゃないもんね。そうなんよね。1万8000円プラス1000枚いかなきゃいけないから、うん、3万持っといて。 OK、 うん、行きましょう。時間がないので OK、はい、よし、行きます。はい。時間ないんでね、早めにさっと行きます。はい、行くぞー。はい。出せるから。痛い。時間ねって言ってるやん。いや、急いでよ。こうしてる間にも最大可能獲得枚数が減ってってる、行きます。もうしかもそれあんまり面白くないです。もうトラブルダークネス打ってみましょう。純増でいうと 6.6 枚、だいたい1時間で4000枚ぐらいかな。で、なんかいろいろ動画見ましたけど、あのカバネリですね。うん、ちょっとスマストロ版の、粗いエッチなカバネリみたいな。あなたは
そんな感じだと思います。わあ懐かしいな。トラブルってだって俺は中学生ぐらいの時じゃないかな。中学生か高校生ぐらいだったはず。みんな見てたもんな多分。ジャンプ見てたらだってもう知らない人いないぐらいですもんねこれ。トラブルはね。あ206で光ってる。朝一はちょっとずれるらしい。250の前兆ってことやと思う。で、飯台ほどここで当たるっぽい。朝一は650で絶対当たると。でも650までいったらこれ相当お金使ってるんで、ここら届きたい。つい奥の闇。ゲーム数の前兆ステージね。当たったわ。こんなんで当たんだ。よし、227ゲーム。投資9000円。ああこれでまずボーナス。よし100枚。いやただ何かびっくりしたって220だったんですけど9000入れてるってことですね。相当回んない。いや尖ってるんだろうなってことは。ジャスティンはね尖ってる方が好きなんで回んないのは最高。これか ST。 はいはいはい。すごいな。あーチャンス目ってことか。あーあれだ右チャンス目いけばいいね。残り9ゲーム。おおあーえラスト。あーダメ。60枚。終わり？わあ、すごい台っすね。60枚。まあガチなんだろうな。危険かったら終わるし引いたら伸びるしってやつね。イエーイイエーイ。こうする11,000円。23,000円。16,000円目。こんなにお金かけたらダメだろ。天然でよ17,000円。18,000円目。これなくなったらジャスティンにお金もらいに行かないといけない。お金ください。おい18,000円なくなった。俺もう3枚目いった。激早これやばい。おはてんやん。おはてんぜん。あおはてんぜん。まさそうだよな今。平和、トラブル起きない。トラブルは起きない。平和な世界。起きた。あーよかった。642ゲームでした。31本。あーベルでいった。よし今時刻は11時40分。間に合う。まだまんまいける。いきます。今日は2回目。ちょっといいとこ見たいわ。いやーラストダメー。58枚。やべーこの台やべーわ。トラブらない。南国空たない第2弾。トラブらない。トラブらない。いいことやけどな。いいことないけどな。トラブってくんないと始まんないのよ。最高到達点を常に考えるってことね。そう。だ今もうこうしてる間にも減っていってます。持ってないよ。すっごいそうです。そうでしょ？はい。だから今日も飯も抜きでやらせてもらおうかな。来ました。メインね。朝言ってたけどこれを着てしまうということはもう相当な。おう、そんなまで言わない。で、どうですか。結局当たりは3回引いたのかな。3回。全部加点計60枚で今ハマってて6枚目。昼までに6。マジ。お客さんは
天然朝一天然行って、まあ、天然からの100万円、最悪ってなって、やめて、パチンコ行くかってパチンコ信頼に出たけど、相手なくて、気づいたら、3,000円、あいつ行けるもんな、7,500円、言ってても俺ももう4万円目やから、10昼まで久々来たな、俺何にもなく、2人とも2人で、ほぼ出玉なしのストレート10みたいなのがあるの。そう、やばいな。ぶっちゃけ飯食ってる場合じゃないんだけど、それはもう飯でも食わんとか、何も変わらんもん。何も変わらん。はい、なんすかこれは。魔王学。魔王学。え、マジエグいわ、ちょっと。イライラする。時間もねえし。もうラストマッチやな、こいつが。そうだね。手続きモード。面白いじゃない。今俺がこれで49,000円。8枚目。8枚目。75,000円。俺今日当たり1回。天然の AT、BT100 枚だけ。俺もワンフリーズだけ。終わり。きついな、トラブル。え？手続く？でも手続くモードやもんね。これは手続く可能性あるか。ジャスティンのケツ舐めんなって、待って。重いぞ、結構。パチンコにおいては。いや、びっくり亭とか分流とかでキング上じゃないと手続かないんだよ、ジャスティン。浮かない、マジで浮かない。なあ。あんな赤でバンバン来るだけじゃさ。いやいや、これもう全部期待してる。それじゃジャスティは浮き、いやいや、金やったな、金やったな今。でもね、まだ浮かんよね。それじゃ別に金とかあるやん。あるあるある、あるやん。ジャスティンのケツ舐めないでください。俺の尻は重いぞ。重いぞマジで。パチンコ台お前にすると、なんだな、勝手に弱いの。え、よっしゃー。だる、浮いた、だる、だる、めっちゃわざと浮かしよったよ今。浮いた、だる。いや、これ血抜きモードではないよ。金とか出ちゃいかんやろ。そっか。え、で、これまだわからんでも。いや、100% ラッシュも。あ、なるほど。来たよ。力揃い。おお、マジで浮いた、おお、浮いた。血抜きモード、長金バージョン。71,500円。あるよ、あるよ、あるよ。じゃあ、これまた大まくでやるぞ、2話連続。で、とりあえず 75%。 ラッキートリガー発動で 86% らしい。来たね。80回転で58分の1やって。いけるいける、やったるわ、マジでやったるわ。頭きた、全部まくって帰ろう。さすがに7万も入れてんだからこっちは。あ、パチンコ3500円だ。うまいね。だからそれ 100% いいね。いい、いや正解やった。点滅、おっ、転廃すれば激アツで点滅。おいおいおい、さすがにちょっと出して、それはさすがに。あった。300玉しかないんやから、それ。うわ、びっくりマーク2個もらった。来たろうや。は？いや、さっきのびっくりマークどこ行ったんや。やばい。やめてー、もう。ラッシュ入ったじゃない。お？来たろ、来たろ、分かったね今。おう、あ、やばいこれ。来てるよ。なに、3点牌よ。止まった、さすがにだ。止まったわ。よし、おし、ナイスナイスナイス。え、ラッキートリガーいつ分からんけど、4分1やろ。4分1、プーとかするんじゃない。あ、あった、上上行け、上行け。ああ、まあ、しゃあないね。あ、結構おもろいかも。いける、いける、いける、いける。え、見えないんだよ、ここから。サム、サム、サム、サム。え、
待て、金かっちょいですかね。マジ外れた。血抜き外しだ。え、7点ってことはさ、え、ラッキー取るかでしょ。だよね。うん、86%になるの。はい、いや、これいったよね、7円欲しい。ラッキー取りか LT 上。え、違ったわ。あ、当たりだけや。まあでもこれ3000発ね。そう、でかいでかい。あー、終わりです。三国戦記の素晴らしさやな。あ、先発は出やんな。三国戦記とさ、東京生還並び並びやってきました。ああ、おもんねおもんね。時計基準2つ。俺三国戦記に出戻りしてるわ。いや、出戻りパターンあるよ今日。マジおもんないわ。俺マジ天然の AT 単発しかやってない。うわやばくない。久々食らったんだけど、こんな。まあ俺も似たようなもんやけど、ちょっと取り返さないやばいな。今シーズン結構さ、頑張ってきたじゃん俺たち。全部なくなるよね、一発でね。なんか時間ないから逆算してどんぐらい出るか考えながらやろうとか言ったけど、時間ないのに15万ぐらいやられてるわ、この短時間で。マジでやりすぎ。やりすぎだよ。まあ使うか。もうこれ使いたくなかったけど。何何使う。いきなりヤニフラッシュ。タバコ吸いたいだけやん。どうにか理由つけたらタバコ吸いたいだけやん。おい、ダメ、はい、オーリー行く。ダメか、さすがにダメか。いや、この時発展せんからさ、ボッてなっちゃうんだよ。ないない。この間だったら、それこそ血液モードだ。血液モードある。ないない。そうか、フル活やもんな。さすがにな。いや、だってさ、そういうことでしょ。ほらほら、言ったじゃん長金さん。いや、さすがにない。でも、なんもないもん。でも、なんもないのに赤ホール出るんかって話。いやいや、おかしいおかしい。そんなわけだ、見たことない。いや、これでも外れるから、大丈夫。期待すんな。始まります。しこたまさえやられてさ、当たるわけないんだろ。ほら、来たわ。やったショウちゃん。あるよ、マジである。マジ俺こんなパターンで当たったの見たことないから。こっちだったら血抜きは。マジ本当に血抜いたの今。え、本当にいいの。692回でいいの。58000来たよ、熱いやつ。よしよし、52%で7500よ。うわ、欲しい。ちょ、いきなりすぎた。絶対決めるわ。でも俺らこれ外したことないから。翔さんでいきます。 OK、 引っ張るわ。ちょっと本当に引っ張って。翔さん似てるし、ちょっとだけ頼むぞ、マジで。あのお魚さんいっぱいね。魚、あ、いない。やばいやばい、魚いない。頼む。うわ、マジかよ。ふざけんなよ、今それいらねえってバカ野郎。マジかよ。まあ、昇格も一応あるらしいけど。あ、そうなの。マジそれやってねえわ、マジでよ。なんだそれ。じゃあこれかな。最悪だわ今日。じゃねえってそれ、お前。カニ食べ行こう。はい、言えよ。俺 BGM やってんだから。言ってくれ。結果発表だろ。OK。食べ行こう。都市77000。お前負けよ。3542枚。回収269枚。急にリズム感ないじゃん、無理。はい。マイナスの3273枚です。いや、えぐいな。最後の当たったらな。久々にちょっと土球に負けたね。最近ちょっと調子良かったんでね。今日の負けがこれです。やば。5831枚のマイナス。負けすぎだよ、さすがに5000枚は。でも2人ともマッチって何もなかったわ今日ね。なんかちょっと群馬の攻略せないかんわ。群馬も負けまくってる。ちょっと
ちょっと赤本レベルこれはなってるか、そこまで来たか。悪い時の熊本ぐらい相性悪いから。そうだね、今がもう5時なんで、うん、はい、この動画はもう一回一旦これ締めます。 OK です、中締めです。それでは兵庫へレッツゴー。ちょっと立ち直れん。どうしたんですか。6万負け。それは2人で12万立ち直れん。ちょっと元気づけてくれん。嘘でもいいから勝てるって言ってるし。勝つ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 。これが両腕にいてあげる。あ、両腕おんぶり抱っこでいい。やった。じゃあホテルの部屋行こう。あっ、体で返すわ。来た、来た、行こう。どこだ。東京。どこだ。食えないよ。まだまだ。あとこれ3倍。半分も行ってないもん。あ、わざわざくれ。いや、マジで新幹線線腹立つぞ。金持ちやね、6万も負けて牛タン弁当。本当はこの時間酒まで買ってきて。酒でも飲まないもんさ、やってられねえよ。あ、だからそれで温まるってこと。どういう仕組みなんですか。え、ミスってるなんか。え、なんか、カジいいのよ。まずどういう仕組み。熱いわ。え、その湯気出てる。何これ、すごい。カーブの力で。おお、いいね。これいけない。お、歯めっちゃいいな。下に何か入ってる。いや、50。当たり。当たり、うまそう。うわ、ちょっとそれ当たりやん、マジで。うん。あったかい。あったかい。いいな。あ、うまい。全然違うね。あれ違う。まったかいだけでだいぶいいもんね。うわ、うまい、欲しい。ついた。遠かった。めっちゃ降ってるわ。東京まで行って3時間。10時。あ。10時18分。5時間か。でも、なんか、前回の負けも言えてきたな。あ、この5時間がね、なんかこう一回で冷静になるというかね。確かに時間置くの大事かもね。そう、なんかわーってなってるとあれやけど、いや、もう今日もまたもうホテル行って寝るしかないんで。よし、雨降ってるやん。普通に濡れるやん、これ。いいやつよ。来たー。やっぱここはこうなんだよ。社長直轄。あ、でも多いわ。激多いやん。激多いな。じゃあ15分前やけど、もうめちゃくちゃいる。パンパンだあれ。大丈夫だな、間に合うかな、サル。いや、そうね、これ加古川あるあるなんですけどね。皆さん、あの、車で来られる方、ここのバイパスから降りる、あっこなんですけど、店は。ここで10分ぐらいかかりますからね。でしょ。マジで、リアルに。これで抽選間に合わないありますから。気をつけてください。いや、多いわ、今日これ。多いな。500以上いたね。いた。500くらい20代なんで。20倍以内いきます。カラクリしたいの。え？カラクリしたいの。審判台入ってない。審判台。審判台入したいの。したい。レースをしたい。じゃあどうもー。せーの。どうよっ。ああ。カラクリ無理や。番長。あれ？意外といけんじゃない？そんなわけないわ。そんなわけなかった。全然無理、全然無理。空いてる北斗打つか。しゃあねえから。あら、北斗も無理になっちゃった。よーし、玉行こう。玉、時代は玉よ。窓まぎすごい。全然取れんかった。全部無理やった。よし、おい、おい、一応どうする？
いや何言おうかなと思って、なんか取れた。30分ぐらい並んだよ。気ぐるぐる払いたくて。あ、もうあのトイレに直行したよ。あ、諦めた。もう無理やと思って。あ、多分無理。さしゃないよね。いい。まあもう何取れんかなと思って。あのマジで取れん。ね。無理やった。全部無理やった。戻る。はい、ここ取ります。あ、じゃあ僕こっち取ります。すごい、もう全員スロットやったね。はい、ということで、はい、まあいろいろありまして、望郷性並びということになりました。そうだね。お金今日いくら持ってます？8万。はい、僕5万持ってます。13万でいきます。フラッシュ入れよっかな。あ、いきなりね。あ、いきなりね。うん、生きちゃダメよ。生きりフラッシュじゃない。それ中金さんの生きりフラッシュ。あ、そうか、入れてるよ、もう入れといた。はい、俺天才。よし、イキリフラッシュだ。出た。発動したイキリフラッシュ。あ、これイキリフラッシュか。そう。あ、いきなりフラッシュね。そう。でもう今日になったら 50%。 あ、 50% あるんや。 50%。 あ、いいね。 2v1。 うん、いやでもな、三国戦記やったらな2万発出せるんやけどな。まあこいつやったら3万発出せるか。イキリフラッシュだ、2回目。これ 50%? イキリフラッシュ。中金のイキリフラッシュは、うん、アンチ生まれる確率 50% です。あー、はい、生まれたかな今。はい、50% って言わんかもしれないね。85% ぐらい生まれるかもしれない。激アツや、うん。はい、おめでとうございます。ありがとうございました。はい、50% 取ります。生きといた方がいいんじゃない。うえ、緑、当たる、イエー。俺の時代到来だ。ラップ。うえ、まさかのラップ。俺の時代到来だ。俺の時代。俺生きる。来たぞ。どっち。ダブル生きりフラッシュよ。こんなことある？ 50% やろ、どっちか当たるやろ。当たる当たる。生きれ、ケンシロウ。全く一緒やん。お前生きれよ、お前が生きれ。来い。がー、うわ。全く一緒やん。これ雲行きだいぶ怪しくなるぞ、これで外れてたら。カットインだな。なんやそれ。はい、返した。返した。そんなことある？2人で。な、25%。やったー。生きとく。青保留よ。色が変わる。古いんだよな、俺のラップのイメージが。あ、そりゃそうだよな。なったりして弱すぎやな。もうちょいドキドキさせてほしいよな。世界一弱かった。せっかくなったのにな、うん、これで1万円なくなった。昨日から考えると7万円なくなった。ダメです、1万円。まあ1万円というか、昨日から合わせたら10万円目な、それ。あ、でも打っていい、打っていい。そうね、打つに値するね。打っていい。なんでかは言えないけど、打っていい。でもこれ英語で言ってる場合、言ってれば大丈夫かも。あー、英語なら OK なんだな。あ、ノー。おー、イエス、レッド。ダクさん2回目ね。いや、これは当たるだ。2人で4回目よ。頼む。それはもう確定です。ああ、弱そう。なんかもう弱そうよ。4は投資に行ったら OK やの。ふんって。ああ、なるほど。あ、そういう法則性もいろいろあるんやね。そうそうそう。えっ、うわ、父ちゃん今真っ金じゃなかった。俺は今黄色に見えたよ。これは黄色金。これは黄色だね。黄色ね。イエロー。絶対熱いよね。熱いっしょ。これ見たことないよ、金なんて。芯だよ。激アツの芯じゃないこれ。マジ。いや、もうさすがに当たって、今回は。普通赤かったもんな。あ、お前はもう赤とかあったらしいんだけどな。避けた。お、いいよ。ほら、からのサンサップモリモリ。タイトル変化出るやつよ。いくよ。おめでとう、おめでとう、おめでとう。あれ、大丈夫これ。いや、これ外れたらナイルって、マジで。さあ、もう面白いでしょ。よかった、こういうの当たるんよ。こういうの当たるんや。そう、緑でもいいや。おもろいでしょ。199、12000円。 OK。 あ、これ好きになってですね。いやいや、まだまだまだ全然判断できないです、まだ。
これだって60パーやろ。60パー取るって中岸さん、これ入らんかったらやめるもん。え、いやいや言うて60パーやろ。そう、取れるよ取れるよ、絶対取れるよ。ハイパーいけいけ、絶対ハイパー頼む、いけ、よし、マジや、よし、おいこれこれで10分の1を取るだけです。よしよし、当たったら半分は3000発。オーケーオーケーオーケー、行っていい、はい、行っちまスキー。じゃあ人生初の剣王ラッシュ、さあ行きましょう。はい、10分の1取ってください。さっと、もうすぐ来るよね、すぐ来る。いやいや、早い早い早い、長い長いな、長いな、長い長い。うわ、稲葉稲葉稲葉なってないけど、お、先読んでる、割れろ、パリン、うわ、やばい、むずいな、10分の1。まだある、まだある。ケンシロウ登場で特等、マジやば、折れよ折れよ、絶対折れよ、それすごいよ、特徴なんでいきなり。おら、やばいやばい、終わる終わる終わる、嘘だろ。あ、割れた、そっちか。これは何、あの弾少ないやつ、何パーだっけな、まあ、19.3%、まあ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 、まあ、とりあえず OK ってやつ。あ、こういうのがある分3000もあるよってことね。そうそうそう、イナゴ、とりあえず繋がった、イナゴライダー、ゴムシ、ゴルシヨロコ、おおお、何をしよん俺は、こういう台ゲンさん一番薄いとこ引きまくってる。ハハハハハ、10ラウンド30パーあるもん、何をしよるん。 19.3 パー2連続、変だろう、変なことやってるよ。お、今135やったね、135やった、ねえ、あ、そうじゃない、モノクロ、おーしゃー、やったやったやった、おーしゃー、3000、え、これでも3000。あー、これケンシロウが喋ったら、うん、そうなんよ、これでも3000。え、これ3000もらえるもん、3000。え、え、これでいいや、そう、ピキンいったらいいよ、え、これでいいや、3000、おもろいよこれ、いいなこれ、おもろい。10分の1頑張らないと。でも14回転引けるでしょ。あ、今このつなぎ目の、うん、ここはまった方がいいってやつね。そう、新たね、じゃあじゃあ分かった、いいよ、放流告知やるよ。やっぱもう1500じゃ足らん、3000が欲しいんよ。そうなんやね、オール1500さんも足りんや。来たよ、来てるよ、来てるよ、来てるよ、それ放流ね。そう、普通放流やめようか、一回なんか入れ。おい、全部白いぞ。え、白でも当たります？あんまり厳しいよね。あっ、おめでとう、そういうこと。え、これで中に赤とかあったらやばいよね。なるほどね、ありがとう。よっしゃ、で、ピキンで3000やろ、もう。やばすぎ、やばすぎる、できた、やばすぎる、この台出して、はい3000、はい3000出して、やばすぎるぞ、この台気持ちよくない、これでいい、これでいい。え、もうだって俺、8000発ぐらいだよ。そう、めっちゃおもろいよ、これめっちゃ気持ちよくない、これさ、いいっしょこれ、脳やられるなって、やばいっしょ。いやーって、じゃあやってあげるよ。あー、待って、なんか一発告知しちゃった、間違って、一発告知じゃねーやべえ、これ終わりそう、一発告知しちゃった、間違えた、あるとこあるとこ、あるったらいいやね、めっちゃ間違えた。あ、走ったってこと。そうよ、よし、行くよ。で、でってことは3000じゃないやろ、特等まであるんじゃない。俺本当に3000しか取ってないよ。どうなん、キリウラッシュ、特攻でいいやろ。え、おぉ、あー、まあ3000、こんなに 50% 取れるかい。取れる取れる、こいつめっちゃ出る 50%。 これ3000発3連続よ、ありがとう。引けるもんやね、10分の1で。これまた3000です、意味がわからない。 OK、 ヘヘイ、ケンシロウではない、うん、ラオやったね。あ、もう満発、満発、はい。まあでもこれで
共有できるんで、共有してほしい。お願いしますよ。可愛いから OK。 うわー、ちょっとホットやめて。ここはまれ。7 8 9 10 11 12 13 14 14。うまい、うまい、うまい。19、あ、これまだ飲みます。21 22 23 24 25 26 26 26。あ、うまい。チャージ、これ何、あの2ラウンド10何パーのやつ。あ、そっちももらえたんや。これだとちょっと増える。なるほどね。うん、これ引くらうまい。これだと終わんないから。なるほどね。そうそうそう、うまい、上手。1 2 3 4 5 6。ら、まあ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 、6やったらいいか。うお、ん、これ何、3000です。え、どういうこと。特等。そういうことか、うん、今ので1回終わってるから、その抽選でもう1回されとったよ。はい、ちょっと引いてるやん。やばい。まだ特等やったことないんよ。あ、こうやってやるんよ、これでやるんや。特等何歩もあるんか。だから超乗ってるから、うんうん、何パス乗るかよね。うん、任せろ。引いてるやん。マジかよ、俺からやりたかった。6210パスまでいくんじゃない。3000マラスやから。やばすぎ、やばすぎか、これ6200。あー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 、すごいわ。どうこれ、すごい神台。おもろすぎる。じゃあ4500とかの出してもらうよ。バンバンバン。なるほどね。よし、これで前回の分ぐらいはとりあえず個人の分はまくったね。そうね、うん。マジかよ、間違えた、これじゃなかった。まあ残穂があるからな。そう、残穂当たってるかどうか。とりあえずハゲ来たらダメ。やめてくれよ、強いんでしょこの人。最強だよね。さすがにか。さすがに、さすがに。まあでも言うてもよ、投資1万2000円で、うん、1万4310。素晴らしい、ナイス。 OK OK。いや、いいね。はい。いや、マジで望郷星行こうぜって言ってくれたジャスティンさんって感謝とか嬉しいわ。うん、何なんだろうね、俺好きなんだら出ないんだろうね。で、ミクちゃんガイアリーナの制服はもうこと決まっておりまして、アスカ、東、上吉敵とかいろんなモハもあるしね。何より、何よりですよね。吸えます。一回動画でやって出してるよね。そうだね、うん、美味しいね、ご飯が。これ壁、うん、ヤニホワイト、ヤニホワイトね。ヤニホワイト一番好き。オフホワイトとかあるけど、これヤニホワイト。そうそうそう、まあ、俺の歯とかもね、ヤニホワイトです。あ、そうね、俺らはヤニホワイトしっかり染まってるんで。うまそうやな。美味しいです、もう、はい、美味しい。コロッケの方、ご飯それくらいです。うん、アスカやな。いいね、やっぱアスカやな。味噌汁もあって、うん。ここの攻略法分かってしまった。何、メダルキーバンゼロ、延々カバネリ、あのラインこれ多分全部いい。延々とかやばい、多分番長ゼロも入ってる、めっちゃ。あー、頭ちょうだい。おい、あと5000発しかねえぞ。どうするやん、これ600ハマっとるぞ、ジャスティン。あれ、これスランプ入ったか、前回から。やめてよ、トラブルから入ってねえか。やめてよ、俺長金さんからもらった4000発ストレートやで。これ取られました、先生、4000発取られました。出して、2000、6000発、6000発、3000のかけ2を取っていくの。そう、あの、特等分いただきます。特等。いやー、ついにどっちかまた当てると負ける、負けるザケルみたいな感じで。ジャスティン翔のことですか。いや、まあまあ結構そうですね、好きですよね、はい。あー、男性として、あー、ザケル最悪やな、もう。いや、全国各地からジャスティンさんに、応援のメッセージたくさん届いております。ではここで、そのメッセージを紹介する前に、はい、この曲でジャスティンさんを応援しましょう。はい、
もう最終回やそれ。そんなもっと明るい曲にしてよ。いつかたるその時まで通し止めない動き始めたジャスの財布を横目にして金が入る700余り。もう勘弁してくれよ。驚く流れ追加投資、3時半バカ野郎。おーい大丈夫か。おーい頼む。いい加減しろ。おーいい加減してくれ。よし俺が600余り、えぐい。こんな2人して余らんでいいのにな。ジャスティン間もなく900。よっしゃーバカ野郎603だぞ。お前おめでとう。うん、とりあえず俺なったからこっちもなるぞ。よーし。おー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 、ほら言ったやんな。ジャス言ったろ、来るんよ。当たりました。絶対当てよう。ダブルラッシュです。うん、だけよし。607回転、投資が18,000。安い安い。で、ちょ先ラッシュやっとくわ。おーい、よいしょ。いやマジ絶対やぞ。お前60杯やぞ。絶対やぞ。マジ頼む、本当にお願い。絶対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 ぞ。やばい、ならん。よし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 、これで中木が3-2。うん、当たるのは当たるよね。ジャスティンも1回はこれが3-0だね。おい、当たりもせんの。待って、いやもう1回1万5000マス出してあげるわ。ああ今いくら？3万ぐらい。29,000。じゃあ一旦万発出してプラマイしとくわ。そうだね。でまた共有かければいいし。もちろん。じゃあ行きましょう。頑張って。おい3000取りまくろう。もう勝手は分かってるからな。いや辛すぎるそれは。お前マジか。そう最悪じゃん。即落ちだけはねえって赤く。いいよね。大丈夫でしょう。ねえ、これ赤くないよねいつも。ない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 。取った？取った？初めて見た。おー、あーやるー。よかった。でかいねこれ。こんなん3000だろ。耐えました、ありがとうございます。オッケー、よかったー。セクセク。でここよね。うん、まあまあまあ初めて来た赤ホール来た。赤気持ちいい。これよし来るよ、北京来るよ。あっしゃこれでいいんだよ、これでいいんだよ。たまらん、ね、気持ちいい。3000ゲット。いけ当たれ。よっ当たってる。北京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 。よっしゃよし。でもう一個あるやろ。ある。独特じゃないのこれ。あ、正解。2個入ってね。っていう楽しさ、面白くない？たまらん。全然いいです。ありがとうございました。ファイト。本当の朝一としたらね、13,839連。オッケー。とりあえずプラス1。18,000投資なんてね。GG。超えました。朝一から1000オーバー。トイレ。4回目。3-0よ。4-0はないだろ。50杯やから中金さん来たら当たってるって条件するか。入れ替わりだ。
1000、10、8回転目。緑。弱そう。8点牌だって。8点牌だって。真剣バトルまで行けば当たりなんで大丈夫でしょう。さすがに大丈夫でしょう。当たりました。よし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 。3万4000。まあいいか、1018回転ならラッシュ絶対入ってよ。34本でしょ。中金さんが1万3000発ぐらいあるんで、俺もそれぐらい出せれば余裕でプラス。昨日の分も分かりか、2000枚プラスにもなるか。絶対入った。ハイパー。どうよ、空振り無理や。即答。そういうことか。ちょっと引いてるやん。やばい。まだ絶対即答ないよ。あーだーす。3000振り分け、5%。 5% 引いたぞー。 5% 引いてやりました。ありがとうございます。大好き。一番面白いね。いつ帰ってくるかな、中金さん。びっくりするやろうな。いや、1000ハマって5%引くんでしょ。これ出ますよ、完全に。その時に2万発は硬い。あ、来ちゃった。当たってるやん。5% 引いた。何の初当たりの。マジ ?3000 発スタート。マジ、えぐない。とっちゃん、とっちゃん、とっちゃん、大丈夫だよ。戦いね。まあ俺もこっからまくったというか始まったからね。いじらせるだけやから。さすがにちょっと許せないよ、これは。さすがにね、千ハマりでそれはないよ。マジでこのクソジジイ、ほんと腹立つわ。とっちゃん死んでないよね。死んだ。よし。で、もっと頑張る。全ハマったんやから。オファー見てこれもうダメだよ。次当たり早いよ。動画やと1000ハマるなんて一緒やけどさ、6時間ぐらい当たりなかったんだから。それがさ、5% 引いて3000発でさ、こんなドラマチックなことはない。めっちゃ出てまくる流れやと。ちょうど長木もトイレ行ってるタイミングで、いいタイミングで引いて、そう帰ってきてびっくり。そう帰ってきたからじゃない。やばやば、行ってる時あの 5% 引いてた。やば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 。ああえぐ、なんだろ、ガキンさん。えぐ、責任転嫁。すいません皆さん、僕悪くなかったです。謝るのを撤回します。しかもジャスティンがそういうことによってみんなそう思うからな。俺1万2000発出してんのにぶったたかれるんや。はあ気持ちいい。気持ちいい。はぁ、あ、気持ちいい。お疲れ様でした。結果言いましょうか。はい、僕からいきますね。はい、はい、投資が18,000円。はい、回収が12,020玉。素晴らしい。うん、最後でこれ枚数換算すると投資が828枚、うん、やずやで回収が2196枚。
なんでプラスの1368万円ですね。僕が、うん、3万4000円か、はい、1564枚使い、はいはい、中金さんから6000発もらったんかな。そうだね。で、うん、無事1000超えて、うん、すぐ5% 引いて3000発スタート。当たったり1回ってことだよね。だからね、1回これは出るぞと思ったら中金さん帰ってきて終わるという俺がいるときは全部ハマりで、いないときに当たってるみたいな、なんか違うんだよなみたいな思いながら、結構出したんやけどな俺。1万2000発2547発なんで、まあ、4、5枚、はい、なんでマイナスの1108枚。おプラスやん。じゃあ今日はプラスの260枚。何をしよったん。え、新幹線3時間かけてかけて260枚勝ちました。まあ素晴らしいことやけどね、勝つのはね。そう、負けてないから、ね、負けてないから、まあ、ただ今日はまあ2000枚とか3000枚とか勝たないといけなかったんで、はい、まあ、それはできてないってことなんで、はい、ここまでは全然。まあちょっと今日はあの稼働も高くてね、まあ、スロットコーナーもちょいちょい見てましたけど何も開かずにね。カラクリバルブレイブとか番長とかもうずっと打たれてたから勝てただけ。ただ正解はマジでメダルキャットと思う。あれバラエティとか、バラエティだから延々とかカワネリとかみんな箱使ってたよ。そっちか。メダル機狙うっていうのはまあ一つありかもしれないね。ね、か防御性。防御性、まあ、防御性も状況良かったんでね。ね、楽しかったね。あの台としてめっちゃ面白かったです。で、まあ、出たっていうのもあるけど、そう、あれいいね。面白いでしょ。うん、三国戦記7500超えた。超えた超えた。正直1位。当たり前や。おっしゃ、余裕で超えたよ。よかった出てくれて、はいはい、とりあえず今日はトントンで終わったってことなんで、まあ、このまま5日後の名古屋に飛びますね。そうだね、はい、いいですかそれで。いやまさかここから名古屋で あ, あんなことが起こるとは。もう未戦食ってる今。あ、なるほど、はい、それでは私の未戦シーンをどうぞ。未戦シーンって何。久々見たなこれ。バキバキ。いいね。来た。名古屋来た。久々やもんね、店マジで。見た。うん。テンション上がるわ。俺食いに来てるからな。